皆さんこんばんは。こちらは自由民主党で、ございます。今日は夕方のお忙しい時間をお借りいたしまして、ここで街頭演説をやらせていただきたいと思っております。私、自由民主党の IT 戦略特命委員長、そして選対の副委員長を務めております衆議院議員の平井卓也と申します。どうぞよろしくお願いをいたします。ありがとうございます。今回のオープンエントリー2016、これは一体何か、多くの方々本当に関心を持っていただいてます。自民党はなぜこのオープンエントリーというプロジェクトを始めたのか、そのことについて少しだけお話をさせていただきます。私はインターネットというものが世の中にこの基盤として広がって、いろんなものが変わったと思います。社会構造やビジネスの在り方、そして生活、企業の在り方もすべて変わってきたと思います。そういう中で民主主義はこのインターネットのようによってどれだけ変わっていくのか、そのことが新しいデジタル民主主義を作る上で非常に重要だと考えました。そして私は今回のオープンエントリーというのはただの公募ではない。自由民主党は公募で議員を今まで求めていましたが、今回はこのオープンエントリーということによって、このプロセスを皆さんと共有しながら候補者を決めていこうと考えています。今日ここにおられる12名のファイナリスト、458名の中からいろいろな審査を受けて最終的に残りました。この12名の中から最終的に自由民主党の全国区の公認候補を決めることになります。それは今日ここにいる皆様方の投票、それによって候補者を決めることにしています。ですから候補者の人柄や演説や政策やいろんなものをこのインターネットを通じて、また街頭を通じて皆様方に知っていただく、そして一票を投じていただくと、それが今回のオープンエントリーです。それともう一つ、今回このオープンエントリーというのは単にそのインターネット上で例えば Facebook のいいねを押すというようなものではありません。人気投票というものでもありません。今すべての国の中でインターネットで投票できる国というのは実はバルト三国のエストニア共和国しかありません。これはすべての選挙、スマホからでも PC からでも投票できるようになっています。紙の投票も残っています。でそして今回の我々のこの皆様方によるそのファイナリストに対する投票に関しても、実は今回皆さんのビラの中にある QR コードを読んでいただいて、そして皆様方が投票者登録をしていただいて、そして我々はそこに投票券を送るという形にさせていただいています。本人確認というものをさせていただきますが、皆さんここでぜひ心配をなさらないでいただきたい。誰が誰に投票したかということはわからないようにシステム上できっちりやります。これもエストニアと同じ方式にします。そして投票していただいた、登録していただいた皆様方の個人情報はどこにも漏れません。そして皆様方が消去せよといえば、この選挙が終わった段階で全て消去をさせていただきます。そのぐらいこの厳正にやらないと、将来のインターネット選挙というもの、これはこの国で実現しません。私はインターネット選挙運動の解禁のため、その法律の改正の弱調をやらせていただきました。それは選挙運動ができる、最終的には自由民主党はインターネットで投票できる社会というものも本人確認さえきっちりできれば可能だと考えています。そういうシミュレーションも今回のプロジェクトの中には入っています。そして一番重要なのは、今回オープンエントリーによって広くとっても素晴らしい人たちにこの応じていただいて、そしてその中からこの12名を我々が選ぶということです。自由民主党とメンバーとして頑張ろうという人たちがこれだけたくさんいらっしゃる、そのことに我々は本当に勇気づけられました。あとは皆様方のお力によってこの素晴らしい候補者を選び、そして全国区の投票でも何としてでも
当選をしてもらうように頑張っていきたいと思います。今日は自由民主党のその同志仲間がこのオープンエントリープロジェクトを応援に来ていただいています。それではまず商社マンとして活躍した後に政治の世界に飛び込みました菅原一秀衆議院議員、彼は元プロのダンサーでもありました。その軽い身のこなしは今できるわけではありませんが、本当に新しい時代にチャレンジする、その意味で菅原一秀先生、今回のプロジェクトに応援に駆けつけていただきましたので、ご挨拶をいただきます。よろしくお願いいたします。どうも皆様こんばんは。ただいまご紹介いただきました衆議院議員の菅原一秀でございます。 IT 戦略の委員長平井先生からルールお話がありました。今自民党は選挙のやり方そのものを変える、候補者の選び方そのものを変える、これが今回のオープンエントリー2016であります。つまり全国から458名の方が応募をしてくれました。この中でえりすぐりの12名、その12名がここに今1番から12番までゼッケンをつけて集まってくれました。サラリーマンもいるし、中小企業の経営者もいるし、銀行員もいるし、 NPO 法人の代表もいるし、まさに民間で地域で頑張ってきた、人生を歩んできた、いろんな苦労もしてきた、そういう方が最後12名ここに並んでおります。この後1人5分の演説をしていただきます。そして選挙のやり方そのものも変わっていく、変えていく、これが自民党のデジタル民主主義であります。でもそうはいうものの、やっぱり選挙、政治というものはマンツーマンでお話をしなければいけない、マンツーマンで皆さんに説得をしていかなければいけない、そのために今日この新宿西口でこのような場を設けたわけでございます。あのベルギーのブリュッセルで大変悲惨なテロが起こりました。 IS をはじめテロとの戦いは私たち自民党、日本は絶対に負けてはなりません。年明け北朝鮮が核実験をし、ミサイルを4発も日本海に撃ち込んできた、この状況に対して今新たな政党が共産党と手を組んでこの政権を奪還しようとしている、まさに妖刀苦肉、表面だけ民主主義の形をした政党で、その裏は共産党が操る、このような政権を目指している野党に私たちは絶対に政権を渡すわけにはまいりません。私たち自民党も反省すべきところはたくさんあります。さまざまな課題があります。今こそ自民党は原点に戻って、そしてこの国民生活、一人一人のこの格差社会の是正をはじめ、あるいは同一労働同一賃金、こうした今まで自民党がややもすれば取ってこなかった政策を一つ一つこの実現することの中に、この日本の未来、次の世代に継承していきたいと思います。ぜひ皆さん12名の皆さんの話を聞いてください。新しい自民党を見てください。心から皆様寒い中さいただき、お聞きをいただいていることに感謝を申し上げまして、菅原一秀からのご挨拶があります。どうぞよろしくお願いいたします。菅原先生ありがとうございました。自由民主党は保守政党です。守るべきものを守るためには、変えるべきものには果敢にチャレンジをする政党です。常に新しいことにチャレンジしてきた、その中心におられるのが東京4区選出の平将明衆議院議員でございます。平将明衆議院議員に激励のご挨拶をいただきます。はい、皆さんこんばんは。ご紹介いただきました衆議院議員の平将明です。東京4区大田区から出ております。私も11年前に公募でですね、自民党公認候補になりました。昨年まで内閣府の副大臣として地方創生や国家戦略特区など石破大臣の下で小泉進次郎さんと取り組んできました。そしていよいよオープンエントリー始まりました。皆さんに参加をしていただきたいと思います。本当に今回のオープンエントリーはですね、これから先皆さんに自民党の候補者を選んでいただくわけであります。決して大きな団体が応援についているわけではない、決して芸能人のように名前が売れているわけでもない、さらに言えば自民党の派閥の領袖が決めるわけでもない、皆様一人一人がこれからの演説や、そしてインターネット上動画で繰り広げられる議論を聞いていただいて選んでいただきたいと思います。時代は大きく変わってきました。
ビッグデータ、AI、IoT、さまざまなこういった大きな変化を我々はしっかりと捉えて政策を作っていかなければなりません。そのためには政治家自身も多様性に富んだ、そういった政党に自民党は生まれ変わらなければならない、そういった思いで我々はこのオープンエントリーに取り組んでおります。そしてこれから先、例えば国政の投票もスマホでできるような社会を作っていきたい。そのためにはちゃんと本人確認ができて、セキュリティもしっかりしなければいけません。そしてこの先には我々は今回のオープンエントリーを成功させた暁には、これはまだ党の公式見解ではありません、私の個人的な意見でありますが、自民党の総裁選をぜひネットで投票できる、そういったことも実現をしていきたいと思います。そのことによって一人一人が自民党の総裁を選ぶ、そして自民党が与党であれば、それはすなわち総理を選ぶ選挙に IT、 そして IT を使った投票がそのまま活用できるようになるわけであります。どうか皆さん、これから始まるオープンエントリー、そしてこれから一人一人が皆さんにお訴えをいたしますので、ぜひ耳を傾けて参加をしてください。何か新しいことを始めるのは必ず自民党からという思いでやっております。ファイナリストの皆さんも自民党を選んでいただきまして本当にありがとうございました。寒い中お集まりいただきました皆さん、最後までどうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。平先生、どうもありがとうございました。我々このオープンエントリープロジェクトは、繰り返して申し上げますが、将来のインターネットによる投票というもののシミュレーションも我々当然この中でやらせていただいています。つまり時代がインターネットを使うことが前提になる社会になった上で、じゃあこれから選挙はどうなんだ、投票はどうなんだ、すべてのことをそこで考えていかなければならないと考えています。インターネットによって民主主義が変わるということもこれ当然だと思います。その意味で今回のプロジェクトはある意味我々のチャレンジであると皆様方にご理解をいただきたいと思います。それではこれから12名のファイナリストに順次登壇してもらいまして、意気込みや政策などを訴えていただきます。そしてこの皆様方にこの訴えていただくこの模様をですね、ニコニコ動画でも中継をさせていただいておりますし、また近々討論番組やその他いろいろな企画を考えております。候補者の中身を知っていただくこと、これが非常に重要だと思っています。もちろん458名の中から12名を選んでいるわけですから、自由民主党としてはどなたが選ばれても自由民主党の公認候補にとってふさわしい、その我々はその選考をさせていただいています。ある意味我々の候補者の候補者という意味で我々が推薦をさせていただいているということでございます。それではまずエントリーナンバー1番、国力倍増未来ビジョンを掲げる松田学さん、58歳です。東京大学経済学部を卒業、現在は大学院の客員教授をされています。それでは松田さん、よろしくお願いいたします。皆さんこんばんは。私が松田学、大変覚えやすい名前ですので、ぜひ松田学を覚えてください。私は今ご紹介いただいた通りでございますが、かつて役人をやっていた時代があります。財務省という大変評判の悪い役所なんですが、そこにおりましたときに、日本がだんだん国力が衰退してるんじゃないか、私今国力倍増ということはございましたけれども、確かにこの20年間世界が経済が2倍になったのに、日本だけが全然成長していなかった。安倍政権のおかげでようやく成長を取り戻しつつありますけれども、私は今こそ日本の未来を作る、未来を選択する、未来を描く政治を作らなければいけない、その思いで、もしずっと財務省にいたらこんなに苦労しませんでしたけれども、お前なんで財務省出たんだって言いましたけれども、でも私は全てを国家に捧げる思いで6年前にこの世界に入りました。私この間2年ほど国会議員を経験させていただきました。本日初めて自民党の街宣車の上に乗らせていただきました。応援していただいている皆さん、ありがとうございます。私は2年間の議員の経験において、今平井委員長がおっしゃいましたように、
平井先生がおっしゃいましたようにエストニアにも行きました。インターネット投票ぜひやるべきだと、いろんな経験をさせていただきました。今日本に必要なのは、今アベノミクスでようやく日本が成長軌道を取り戻す前提が出来上がってきた。これを本格的な成長軌道に乗せるためには、即戦力の具体的な政策設計を持った政治家が一人でも多く誕生することではないか。私は大した経験もありませんけれども、しかし役人をやってた時から各界の方々と日本の未来について語り、そして描いてまいりました。そして日本がかつて高度経済成長の物語がありました。バブルの物語もありました。でもその後日本は不良債権処理、そして気がついてみたら未来に向けた物語がない。この物語を新しく作ろうではないか、未来に向けたストーリーを作ろうではないか、そういう政治を日本に作りたい、そういうふうに思っています。私は日本新秩序に向けて、我々日本人の持っている潜在力を引き出して、戦後の仕組みを、70年経った戦後の仕組みをいいところを残し、変えるべきところは大胆に変えていくこと、そして日本は世界で最初に人類共通の課題に直面する課題先進国になったと言われています。超高齢化社会、人類未曽有の超高齢化社会に日本は入る。環境エネルギーの問題、世界でも最も災害の多い国、日本が何をやるかによって世界は、ああ日本はああいうことやってるんだ、これを参考にしていこう、これが新しい日本の経済成長に革命をもたらす、そういう政治を作っていきたいと思っております。そしてこれから経済と財政の運営、いろいろあります。社会保障の問題もあります。しかし国民が今、安倍総理は1億総活躍、まずそれを実現する、そしてもう一つ大事なのは1億総納得社会であります。国民がみんなが納得できるような財政の運営の仕方、仕組みの作り方、そして社会保障の在り方、これを明確にしていく。私はファイナリスト12名の一人に選ばれました。実は先ほどまで、全国イケメンファイナリスト24名お台場でやってました。これもインターネットで投票でやってました。私が学生時代だったらきっと一番だろうなと、これは冗談でございますが、この12名決してイケメンでもイクメンでもなく、国政を担うにふさわしい人材を皆さんで選んでいただければと思います。私ぜひ国政でやるべき仕事たくさんあります。やらせていただければと思います。どうぞ皆さん、松田学でございます。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。松田さん、ありがとうございました。続きまして、エントリーナンバー2番、愛ある社会を目指して、石橋飛鳥さんです。43歳、上智大学比較文化学科を卒業、私と同窓でございます。4カ国語を操る、素晴らしい才媛でございます。私もちなみに英語とスペイン語と日本語と一応3カ国語を やらせていただいておりますが、それでは現在福島県只見町の町議会議員をしておりますその石橋さん、よろしくお願いいたします。皆さん、こんばんは。エントリーナンバー2番の石橋飛鳥です。よろしくお願いします。私は、15年ほど東京で会社経営をしておりましたが、5年ほど前に今の福島県只見町という日本有数の豪雪地帯に移住しまして、アイターンで移住しまして、その先で、311の東日本大震災、そして新潟福島豪雨という2つの大きな災害に遭いまして、避難所生活等を送る中で、何か地域のための助けになりたいという思いで、何の縁もゆかりもなかった土地に議員として立ち上がり、今はそこで議員をさせていただいております。ですので、私生まれも育ちも大学も社会人もずっと東京でしたので、東京の論理しか分からなかったんですけれども、今こうして地方で働かせていただいている中で、日本の今抱えている問題の多くは地方にあると思っています。東京首都圏一極集中、
そして地方の過疎化、この問題が解決しない限りは日本に明るい未来は訪れないと思います。そして今非常に景気のいいところと悪いところ、本当に二極化しつつあります。この問題の根底は何か、私はお金が正しく世の中を回っていないからだと思っています。なぜ回らないのか、それは皆さん将来不安を抱えているからなんですね。子供を産んだらお金がかかる、育てられるかな、女性が働くのが当たり前になった時代にどうやってやりくりしていけるんだろう、教育費もお金がかかりそうだ、老後はどうするんだろう、みんなそんな不安を抱えてお金を使えないでいるんです。でもお金あるところにはあるんですね。企業や個人の富裕層の方々、お金持ってるんです。一般の普通の中流家庭の方たちですら貯金貯め込んでるんですね。日本は意外とお金持ちなんです。じゃあなんでみんな使わないか、やっぱり不安だからなんです。その不安を一つ一つ解消していかなければ日本の経済は回っていきません。なのでこのいかにお金を回してあるところからないところにきちんと正しく回っていくか、そこの仕組み作りが徹底的に必要だと思います。一時しのぎのばらまきではなくて仕組み作り、この根本的にあるところからないところに適正に流れていく、そして活躍できる人、稼げる人はどんどん稼ぎ、そして事情があって稼げない人たちはきちんと社会によって守られる、そういう国づくりをしていきたい、人にそう思っています。私は愛ある社会、至るところに、社会の至るところに優しさと思いやりを感じる、そういう社会を作っていきたいと思っております。どうか皆様、私は見かけによらず非常に波乱万丈な人生を送っておるんですけれども、本当に学生時代は苦学生でして、学費全部自分でアルバイトしながら賄いつつ卒業しました。そして自分で起業をして働きながら子育て、本当に大変でした。そして田舎に行って何の縁もゆかりもない、私一人しか一票入れる人を知らない、そんな中で田舎の選挙に立ち向かって、そして2つの大きな災害に遭い、本当にいろんな人たちの、いろんな立場の人たちのお気持ち、すごくよくわかるんです。一部の勝ち組の人たちのだけの社会じゃない、そして弱者を守るだけの社会でもない、いろんな立場の人たちのが生き生きと暮らせる、そんな世の中を作っていくためのお手伝いをしたい、そんな純粋な思いで今回このオープンエントリーに挑戦させていただいていただきました。どうか皆様、石橋飛鳥を応援よろしくお願いいたします。はい、石橋さんありがとうございました。続きましてエントリーナンバー3番、賢く食べて魚を増やす生田義勝さん53歳です。行政高校卒業、現在は会社役員をされていますが、築地では知らない人がいない生田義勝さん、それではよろしくお願いいたします。皆さんこんばんは。ただいまご紹介に預かりました生田義勝でございます。私は、35年間築地市場で働いてまいりました。ところで皆さん今日寒いっすね。ね、こんな寒い時にですね、このように多数の方にお集まりをいただきまして、そこでお話をさせていただく光栄、本当に嬉しく思っております。心から御礼を申し上げます。で、私35年間築地市場で働いてまいりました。その中で今魚が減って魚自体が小さくなってきてるんですね。それは一体どういうことなのか、ね、世間では地球温暖化があるんじゃないか、それとか海流の流れが変わったんじゃないか、ね、今日本から魚が、いなくなってるんじゃないか、そういういろんなことを言われてます。
でも本当のところを申し上げると結局は乱獲なんですね。魚を今必要以上に取りすぎちゃってるっていう状態になってます。それでよくテレビのニュースなんかでやるんですが、今うなぎがなくなってます。そしてマグロが本当にやばい状態になってます。で次にあとホッケですね。ホッケなんていうのは皆さん多分今から15年前20年前居酒屋で頼むとこんなに大きいホッケが出てきて、そのホッケを大の男が3人4人で食べても食べきれないというでっかいホッケだったんですね。それが今アジの干物並み、下手すりゃイワシの丸干しを開いたぐらいの大きさのホッケしかなくなってしまってるんです。実を言うと今ホッケの漁獲高はそのピーク時の 75% 減です。一番ピークの取れてた時の2割5分しか今ホッケは取れなくなってるんですね。それはね、ひとえに乱獲なんです。ひとえに魚を再生産能力を超えた部分を超えて取りすぎちゃってるっていうことなんですね。で、それをじゃあなんでやらないのか、なんでそれを止めないのか、こういう話をすると、まあ漁業者の方が悪いんじゃないかっていう話になります。でも決して漁業者が悪いっていうわけじゃない。漁業者は魚取るの仕事です。それで、魚があれば、ね、昔から漁業っていうのは魚と親の仇は見たら取れって言うんですね、でもとにかく魚は取るのがあの人たちは仕事なんです。じゃあなんでこんな乱獲が起きてるのか、ひとえにですね、これは制度がないってことなんです。今日本の海ではルールないところで漁業が行われてます。ですからマグロなんかも今知ってますか皆さん、これくらいのマグロですよ。1キロぐらいのマグロっていうのが今市場の中でも平気で並べられてます。それがね、キロ三桁ですよ。800円とか900円で買えるんですね。で皆さん多分ご存知だと思いますけれども、3年前の初競りで200キロのマグロが1億5000万になりました。まあこれはねちょっとね、ご祝儀相場が行き過ぎちゃってちょっとおかしな話ではあったんですけれども、マグロっていうのは海の黒いダイヤって呼ばれるほどものすごい価値のある魚なんです。その魚をもちろんこんな1キロの魚はまだ子供を残してないんですよ。そういった魚を今平気で取っちゃってるんですね。でこれからあと2ヶ月後で、2ヶ月後に、巻き網漁が始まるんですね。この巻き網漁が巻いてしまってる魚というのが産卵新魚、要は魚を産むためにマグロっていうのはね、習性があってみんなが集まってきてそこで産卵をするんですよ。でそこで産卵をするとこで一網打尽で巻いちゃってるんですね。でそこでこういう魚を取っちゃいけないというルールが実は日本にはないんです。で諸外国はどうなのかっていうと、諸外国はですね、そういう魚は絶対に取っちゃいけないっていうルールがある。で今日本の漁業というのは大体漁業者の平均年収が300万を切ってるって言われてるんです。それで就業の方たちの年齢、平均年齢は65歳以上と言われてます。で片や漁業で儲かってる国、北欧なんかものすごい儲かってるんですよ。で平均年収どれぐらいかっていうと1000万楽勝で超えてます。それで、なんだ、その働いてる人たちは30歳代ですよ。若い人がみんな行く成長産業に漁業はなってます。日本は世界で最も豊かな海を持ってます。で最も豊かな海で最もおいしい魚を持ってるのが我が国であります。でこれを資源を増やして、資源を増やして、それでおいしい魚を私たちも、私たちはもちろん子や孫、そしてそのまた子や孫にずっと未来永劫を食べられるようにしたいと私は考えています。賢く食べて魚を増やす、日本の魚を取り戻す、生田義和です。よろしくお願いします。生田さんありがとうございました。皆さんどうぞご通行中の皆さん、オープンエントリーの自由民主党のビラを受け取っていただいて、12名の最終ファイナリストのプロフィールを見ていただければと思います。今回このオープンエントリー街頭演説、
過去に経験のある方もいますが、今回初めて街頭に立つ、しかもこの大きな街宣車の上で立つという候補者もおられます。その中でまた皆様方にいろいろとお話を聞いていただければと思います。続きましてエントリーナンバー4番、一億総健やか社会、キャッチフレーズですね。難波道夫さん42歳です。神奈川県おっぱま高校を卒業、現在は一般社団法人の代表理事をされています。おそらく初めての街頭演説だと思いますが、どうぞ皆さんお耳を貸していただければと思います。それではよろしくお願いします。皆さんこんばんは。本当に寒い中お集まりいただきましてありがとうございます。エントリーナンバー4番、難波道夫でございます。私42歳にして初めての街頭演説です。どうぞお手柔らかにお願いいたします。さて私はがんサバイバーです。7年前子宮頸がんを患い子宮を失いました。そして未来の妊娠の可能性、子供を出産するこの未来も失いました。今20代30代に増えているとても深刻な病気です。皆さんはがんが特別な病気だと思っていらっしゃいますか？今日本では2人に1人ががんになる、そんな時代です。おそらく皆さんの中にもがんを患った方、そして身近な方にがんで苦しんでいらっしゃる方、そしてがんで命を落とされた方いらっしゃると思います。私はこの生かされた命を未来に生かしたい、社会に生かしたい、未来の命を守ることに生かしたい、そう考えています。さて今日本は活躍したい人が活躍できる社会でしょうか？活躍するためには心身ともに健康でなくてはならない。病気を予防し、命を守り、健康を支える、そんな社会でなくてはなりません。子宮頸がんは検診が必要なんです。ですが、日本の検診率、皆さんご存知でいらっしゃいますか？なんと4割しかないんです。これは先進諸外国、この平均の半分です。先進国の中でも最低レベルの検診率。皆さん、検診が怖いから行きたくないなとか、がんになったら死んでしまうかもしれない、多くの方はそうおっしゃいます。ですが、がん、今がんになっても生き続ける、そういう時代です。私はこの7年間活動を続けてまいりました。この経験を話し、そして検診、そして安全に生きるための環境づくりに取り組んでまいりました。私たちが、すいません、やはり初めての演説、とてもとても緊張してございます。私たちこの生きる日本において、そうですね、私とても緊張してございます。そう思い出しました。この女性の労働力、この女性の労働力が期待されている日本において、今女性が健康を害することによって年間労働力、生産性の問題ですとか国民医療費の問題、なんと消費税の税収 3% に当たる約 6.37 兆円もの損失だというふうに言われています。我々はこれをこのまま見逃していいのでしょうか？私たち女性、人口の半分が日本では女性です。雇用もそう、介護もそう、子育てもそう、そして健康もそうです。我々はもっともっと今日本の政治に
国民一人一人の思いが届かなくてはいけない、まだまだ届いていないような現状です。私たちがもっともっと安心に安全にどこに住んでいても同じように社会の保障が得られる、これを目指して私は日本の検診率を先進国並みの7割を目指します。そして、そしてはい、頑張ります。はい、難波道夫でございます。そしてもっともっと介護や保育、そして看護にあたる人たちの人員を確保したいと思います。私はがんの闘病生活、さらに離婚、そして事業の失敗などたくさんの経験をしてまいりました。ですがこうして挑戦をし続けられている、これは一歩を踏み出す希望を見つけられたこと、そして諦めない、そういう勇気を持てたこと、そして皆さんに今応援していただいているようにたくさんのサポーターの支えがあったからです。我々のこれからの生きる日本、これを支えるために共に1億総健やか社会実現してまいりましょう。ありがとうございます。難波道夫でございました。初めての街頭演説で、ございました。それでは続きましてエントリーナンバー5番、キャッチフレーズは戦略ウィザード級、中川浩二さん36歳です。中国の北京大学大学院、工科管理学院後期博士課程を修了、現在は大学院の特任教授をされています。それでは中川さん、よろしくお願いします。どうも皆さんこんばんは。新宿駅西口をご通行中の皆様、エントリーナンバー5番中川浩二でございます。また今日は、ニコ生をご覧の皆様、いつも通り、いつも放送をやっておりますので、どうもこんばんは。タイムシフトをご覧の皆様、こんばんは、こんにちは。エントリーナンバー5番の中川浩二でございます。私は、戦略の専門家として、今回このオープンエントリー応募させていただきました。戦略というとですね、ちょっと分かりにくいというところがあるかもしれませんが、要は企業、それから国、こういったものをどういうふうにもっともっと豊かにするか、もっと分かりやすく言えばですね、企業をどう儲けるようにするか、そういったことを考えるのが戦略でございます。私は中小企業の戦略、こういったものをずっと考えてまいりました。今回この自民党のオープンエントリー応募させていただきまして、3つ政策を掲げさせていただいております。一つはロボット、AI の社会参画の実現でございます。ちょっと流行りなようなイメージがあるロボット、AI ですけれども、実はそんなことはなくて、皆様の本当に数年後、10年後の身近なものになってきます。ロボットといっても、例えば皆さんご家庭に帰ったとき、おじいちゃんおばあちゃん、ちょっと不自由だな、体が不自由だな、それから新商社の方、体が不自由だな、そういった場合にロボットが介助してくれる、または本当に自分の手とか足にロボットがなっていく、そういった社会というのが間もなく来ます。またもう一つ、 AI というのも一つ人工知能ということで、最近流行りではございますが、これも単純に未来の話とか SF の話ではございません。例えば皆さん、会社で資料を作ります。法務資料を作ります。税務資料を作ります。そんな時に AI が一回チェックをしてくれるとミスがなくなるんです。そうすれば皆さんの上司にも怒られなくなる。こういった本当に具体的に現実的な AI の社会参画、これを考えていきたい、そのように考えております。それから2つ目です。2つ目は、私は産業クラスター、ちょっと難しい言葉で恐縮なんですが、産業クラスターというものを考えて、どういう形で日本の産業を盛り上げていくか、企業を盛り上げていくかというのを考えております。簡単に言ってしまうと、産業クラスターというのは、いくつかの企業さんが集まったところ、例えば浅草の靴、サバエのメガネ、そういったものが産業クラスターとしてあります。また、より観光の方に目を向けた場合には、例えば秋葉原、オタクの人が好きだ、私もオタクですけれども、
オタクの人が好きな、こういったポップカルチャーがある。こういったものも一つの産業クラスターになってきます。こういった形で、いかに日本の経済を具体的に盛り上げていくのかというのを政策的に考えていきたいというふうに考えております。それから3つ目、サイバーインテリジェンスの強化でございます。私は先ほど出身の大学が北京大学、大学院を修了したというふうにご紹介を預かりました。中国にいて、実は今回の自民党の応募というのはデジタル民主宣言、こういったものを考えています。デジタル民主主義です。中国は実はどんどん行政はデジタル化が進んでいます。しかし行き過ぎたデジタル化というのは管理社会、監視社会を生みます。そこで我々がやらなければいけないのは、政治としていかにこれを管理社会にならないように国民がチェックをするのか、これも一つ重要な側面になっていきます。ですからこのサイバーセキュリティ、それからサイバーインテリジェンス、インテリジェンスというのはより外交的な意味も含みますけれども、日本が強くしていく、これを重要なことだと思っています。この3つの側面、一つはロボット、AI が社会参画すること、本当に身近になってきます。2つ目は産業クラスター、これを盛り上げていくこと。それから3つ目はサイバーセキュリティ、サイバーインテリジェンスというものを強化していくこと。これによって日本の経済、外交、こういったものを側面から、内面からも力強く底上げしていく。そのようなことを私、中川浩二は考えております。今回、エントリーナンバー5番、カレー屋さんでも同じようなところがあるんですが、55浩二、5番ということで、55浩二ということでお願いしております。ぜひ、皆さん、ツイッターのハッシュタグでも55浩二でやっておりますので、エントリーナンバー5番の中川浩二をよろしくお願いいたします。ありがとうございました。中川さん、どうもありがとうございました。全部で12名のファイナリストの皆さんにマイクを持っていただくことになっております。続きましてエントリーナンバー6番、媚びない飾らないがキャッチフレーズ、浅田恵里さん35歳です。慶応技術大学経済学部を卒業して現在衆議院の秘書をされていますが、この上から街頭演説するのは今日が初めてということでございます。どうぞ皆さんお耳をお隠しください。よろしくお願いします。それではよろしくお願いします。新宿駅前の皆さん、こんばんは。浅田恵里です。自民党ではこの夏の参院選の公認候補を有権者の皆さんの手で選ぶという企画を行っています。今日ここに集まった12人のファイナリストのメンバーはその最終選考に残った12人です。この中から1位になると参院選の公認候補として選挙に出させてもらうことができる。私は1位になりたいんです。私は次の参院選の公認候補になりたいんです。どんな日本を作っていきたいか、これからお話しさせていただきますので、寒い中申し訳ありませんが、あと4分だけお耳をお貸しください。日本というのは大変豊かな国ですね。食べ物もあるし、物はたくさんあるし、娯楽もあるし、経済規模は世界3位ですよ。大変豊かな国です。だけれども、なんだか物足りないなと思って生きている人たちがたくさんいるのも感じます。これからの日本が目指していく方向はどのようなものでしょうか。今の日本人の皆さんが求めているものは何でしょうか。私は心の豊かさだと思います。心の豊かな日本を後世に託したい、これを国政の場で働かせていただきたいと思っています。活発な経済活動というのは人があってこそできることですが、一方で人を育てるということは経済指標で測ることができない。子育てとか家事とかこういうものは GDP 計算には入っていないんです。
一国を運営していく上で経済政策非常に大事です。経済というのはとても大事ですが、経済政策一生懸命やっていくと一方で人を育てるということが見落とされがちになってしまう。私はこの矛盾に挑戦していきたいと思っています。これからの日本の政治はこれで人が育つんだろうか、次の世代に引き継いでいくことができるんだろうか、そういうことを一つ一つ確認しながら丁寧に進めていく必要があると思います。人間の社会というのはお互い支え合って生きています。私が得意でないことは他の誰かにお願いをして、その代わり私は自分ができることで社会に貢献する、そうやって助け合って生きています。社会保障も助け合いの一つです。ですが年々増え続ける社会保障関係費、毎年1兆円ずつ増えてます。社会保障政策このままでいいわけがないこと、持続可能なものに変えていかなきゃいけない、それはもうみんな分かっていることです。だけどなかなかうまくいかない。私はもう一つの視点を足すとプラスするともっと良くなると思うんですよ。人生の尊厳、これに着目してみるといいと思います。人は生まれたからには年も取るし、病気もあるし、いずれ寿命が来る。人生が一度きりなのはみんな同じですよね。人生が有限なのもみんな同じですよね。であるならば自分の人生に向き合う、自分の人生を自分で組み立てられる、誇りを持って生きていけるような仕組みを作っていく必要があると思います。私は人の心が豊かな日本を後世に残したい。まず皆さん自分の人生に誇りを持ちましょう。自分の人生に誇りを持って他の人の人生を尊重して、そして未来の日本に対して責任を果たしていきましょう。そのために私は国政で仕事をしたい。そのためにはこのオープンエントリーで1位にならなきゃいけないんです。浅田恵里を1位にしてください。2位じゃダメなんです。浅田恵里を1位にしてください。どうもありがとうございました。ご清聴ありがとうございます。浅田さんありがとうございました。初めての街頭演説とは思えない、本当に素晴らしい街頭演説だったと思います。続きましてエントリーナンバー7番青年代表共生活躍、中村武史さん40歳です。アメリカオレゴン大学政治学部を卒業、現在は会社員をされています。それでは中村さんよろしくお願いします。皆さんこんばんは。そしてネットを通してご覧いただいている皆様こんばんは。参議院議員選挙自民党公認候補オープンエントリープロジェクト2016ファイナリストとなりましたエントリーナンバー7番ラッキーセブンの中村武史でございます。39歳中村です。どうぞよろしくお願いいたします。先ほどからファイナリストの皆様がお話をされている通り、12名の中からネットの投票で1人を選ぶこのプロセスに意を決して参加をさせていただきました。青年の代表として経済の担い手として今を生きる私たちが何をしなければいけないのか、子どもも若者も青年もそして高齢者も時代に負担を回すことなく明るく豊かに暮らしていくためにはどうするべきかということを率先をして行動していきたいと思っております。仙台に生まれ静岡で暮らし18年大学入学とともに上京して早20年が経ちました。地方とそして東京、人生の半分ずつをそれぞれで暮らしてきた私にとって、皆様と同じ目線で15年間民間企業で働いてきた民間人として代弁をして国政にていろいろな政策を実現してまいりたいと感じております。
今、私たちの世代としてこのまま20年後、30年後、今の制度の下で年金が本当に受け取れるのか、介護、看護、自己負担が増えてしまうのではないか。私には4歳の息子と1歳の娘がおります。会社員であるがゆえに毎日とは参りませんが、息子を連れて幼稚園に通いながら思うことは、人口減少を伴う超高齢化社会がこれから訪れる中で、この子たちの世代に私たちは負担をこれ以上強いていいのか、そういったことをよく考えます。私たちは人口減少を伴いながら経済を維持、成長させていかなければなりません。そのためには労働時間が長くなるのか、それとも賃金が安くなってしまうのか、このような悲観的な考え方をぜひ脱却をし、攻めの目線でどうやったら効率よく、生産性を高く、いろいろなものを拡大できるのかということを考えていくべきだと思っております。そうすればしっかりとした経済の支えの下で、子どもや家族、そして高齢者も含めたコミュニティの構築を経て、素晴らしい世界が待っているのではないかと思っております。そのために3つの政策に関して私は取り組んでまいりたいと思っております。一つは経済、そして社会保障、三つ目、最後は国際競争力の強化であります。経済に関しては民間が民間を支えられる投資という観点で、支えたいと思う民間が支えたいと思う民間をしっかりと資金で、攻めの行動を取れる形での制度設計をしていきたいというふうに考えております。そして社会保障に関しても、これは一つの提案ではございますが、次世代に負担を残さない、徐々にではありますが、例えば相続税の軽減をセットにした高齢者の世代間での利益の再分配により年金資金を捻出するような仕組みであったり、しっかりとした原資を求めた上で社会保障制度を組み立てていきたい。そして国境を越えてグローバル化が叫ばれる現在において、しっかりと相互理解をした上で、国と国とを結びつける形で良いところを生かし合う協調性を持った外交をして、経済の発展をさせていきたいと思っております。詳しい政策はぜひ私のネット情報を通して確認をいただきまして、7番中村武史をぜひお支えいただき、共に素晴らしい社会を構築していきましょう。中村武史をよろしくお願いいたします。ご清聴ありがとうございました。中村さん、ありがとうございました。また寒い中、応援団の皆さん、ご苦労様でございます。ありがとうございました。今日はもう本当にこんなに寒くなると思わないので、私今日は春物のスーツで来てますんで、上でいると震え上がってしまいますが、もうファイナリストの気合で、私も体寒さを跳ねのけて、司会を務めさせていただいております。続きまして、エントリーナンバー8番、和を世界へ、土田美和さん、38歳です。精神女子大学文学部を卒業、現在は会社員をされています。もちろん街頭演説は今日がデビューということでございます。皆さんよろしくお願いをいたします。皆さんこんばんは。寒い中お疲れ様でございます。エントリーナンバー8番、土屋美和と申します。人生のおよそ半分弱を海外に過ごし、外から日本を見ることによって、日本の素晴らしさ、そして日本の和に対しての特別さというものに毎回改めて気づかされます。
皆さんは日本が好きですか？日本にはたくさんの素晴らしいもの、そして誇れるものがたくさんあります。ですがそれらに気づいていない人もたくさんいます。私はこの日本に誇れるそれらを廃れさせたくない、日本人の和の DNA を刺激したいと思い、何かしなきゃ、何かしたいと思い、この公募に応募いたしました。人生の時の流れの中で変わらなくてはいけないもの、そして変えてはいけないものがあると思います。その中で私は、すみません、緊張しております。人生には時にはそれらを大切に、そして日本に生まれたことを誇れる、そして日本人であることをに、日本人であることを誇れる、より多くの人がそのように思える国でこれからもずっとあってほしい、そして未来に対して希望が持てる、さまざまな人がそれぞれの思いを乗せられる国に日本をしていきたいです。日本は政治、経済、インフラ、安全性、そして清潔さ、さらには食の水準など総合力において世界のトップレベルにあります。一方で日本には課題が多くあります。例えば少子高齢化による人口減少、そして国の財政赤字の拡大、日本の過去そして現在がいくら素晴らしくても将来に希望が持てなければ意味がありません。日本人が日本人であることを誇れる国、そして老若男女が安心して生きていける国にしていきたいです。そこで私の掲げる政策は主に一つ目は、日本が誇る技術、製品、そして文化の海外へのアウトバウンドによる日本のものづくり産業の復活、二つ目は食育の推進、三つ目は努力すれば報われると信じられる社会づくりです。日本がこれから成長するにあたって、日本にはこれから成長が期待できる新興国の海外の活力が必要と、海外の活力をいかに取り込むことができるかが重要となってくると思います。海外のアウトバンドは企業、農業の発展、そして日本の経済活性につながります。日本にしかできないものの発信を務め、ものづくり大国の地位を取り戻します。そして食育に関しては、家庭における子どもへの食育推進、そして学校、社会、地域での食育推進、そしてできるだけ長いリタイア後生活での食育推進と、国民が健康に豊かに暮らしていける社会づくりを目指します。そして努力すれば報われる社会についてのテーマですが、これは難しいテーマだとは思っていますが、一人一人の努力や意欲が結集し、それらが社会やそして経済を通して相乗効果を生み出し、結果それが国の国力を上げることにつながります。努力する人をバックアップする環境をもっともっと増やすことで、希望が持てる社会を作りたいと思っています。政治にまっさらな状態だからこそ柔軟に行動でき、そして、がむしゃらに向き合って取り組むことができると思っています。そして女性活躍のお手本の一人となり、この日本の繁栄そして安定を担い、政治を盛り上げていきたいと思っております。政治に新しい風を吹かせます。エントリーナンバー8番土屋美和です。どうぞよろしくお願いいたします。はい、生まれて初めての街頭演説、ご苦労様でした。ありがとうございました。続けまして、エントリーナンバー9番、新しい力を見つける力、
伊藤陽介さん、52歳です。慶応技術大学理工学部を卒業、現在は作家をされております。それでは伊藤さん、よろしくお願いします。新宿西口を、ご通行中の皆さん、はじめまして、そしてこんばんは。そして今日もお仕事お疲れ様です。エントリーナンバー9番、私伊藤陽介と申します。本来であればこの街頭演説というのは、私がやりたい政策を聞いていただいている皆さんにお示しをし、そしてそれを皆さんにご判断いただく。今回はネットの配信もしておりますので、そのネット動画をご覧いただいている皆さんにもご判断いただく、そういった場かと思いますが、本日は時間も限られていることですし、私がどうして政治家を目指しているのか、その理由についてお話をさせていただきたいかと思います。私が政治家を目指す理由、それはシルバー民主主義とも揶揄され、生きづらく、それでも生きていかなければならない若者たちのために汗をかきたい。頑張っている若者を何とか応援したい。彼らが夢と希望を持って、その人生を前進できるような国づくりの一翼にどうしても担いたい。そう思っているからです。振り返ってみますと、私が20代だった頃、その人生は夢と希望で満ち溢れていました。周りにいる先輩たちの背中を見て、あの人みたいに頑張ればきっと自分も楽しい人生が送れる、充実した未来が待っている、そう確信していました。ところが今の若い人たちの現状はどうでしょうか。毎日毎日テレビやネットから流れてくる理不尽で時には怒りさえ覚えニュースの洪水を浴びた結果、その前途に残念ながら夢や希望を持っている若者は少数派と言わざるを得ません。そんな状況でいいのでしょうか。いいわけがない。少なくとも我々世代よりもこれから先長くこの日本という国で生きていく宿命を背負った若者たちに、そんな思いをさせては絶対にいけないのです。ご存知の方もいらっしゃるかもしれませんが、私伊藤陽介、前回の参議院選挙で自民党の公認をいただき、3万7423票という票をいただきながらも、私の力不足で落選いたしました。人並みに悔しい思いをしました。ひどく落ち込みました。そして若い人たちの力になりたい、そんな志も諦めなきゃならないのか、そう思いました。でも諦められなかった。それはやっぱり私伊藤陽介が若い人が好きで好きでたまらないからです。若い人にずっとこれから先も笑顔でいてほしいからです。たった一度の失敗で、私が若い人たちの応援をしたい、頑張っている若者の背中を押してあげたい、そんな志をやっぱり諦めるわけにはいかない、そういう結論に達したのです。ご通行中の皆さん、そしてネットでこの配信をご覧になっている皆さん、どうか私に国会議員になるチャンスをください。若い人たちを応援するチャンスをください。若い人たちが頑張っている世の中は、高齢の方々から見てもその姿を見て頼もしく見えるに違いありませんし、生きがいのある世の中になるに違いないのです。私伊藤陽介の政策は、今日は伊藤陽介という名前だけを覚えて帰っていただいて、 Facebook、Twitter、ホームページ、それらにすべて動画もつけて詳しく書いてあります。そちらの方をぜひご覧になっていただければ幸いです。繰り返しになりますが、どうか皆さん、私伊藤陽介に若い人たちを応援させてください。どうか私伊藤陽介を自民党の公認候補にしてやってください。何卒よろしくお願い申し上げます。
ご清聴ありがとうございました。伊藤洋介さんありがとうございました。かつては東京プリン、アーティストとして活躍をされておりました。今回こうしてエントリーに応募していただいております。続きましてエントリーナンバー10番100年後も誇れる日本、これがキャッチフレーズです。広瀬真紀さん34歳、京都大学経済学部を卒業され現在は銀行員をされています。この街頭演説は初めてですよね。生まれて初めての街頭演説でございます。どうか皆さんお耳をお貸しください。よろしくお願いします。皆さんこんばんは。寒い中ありがとうございます。エントリーナンバー10番広瀬真紀です。現役の銀行員です。今日も日本経済のためしっかりときっちりと仕事を終えてこの場にやってまいりました。出身は愛知県で京都大学を卒業後銀行に入社しました。仕事で大阪、神奈川、東京、千葉と転勤をし日本全国東へ西へ各所で生活および仕事の経験をしてまいりました。私のキャッチフレーズは100年後も誇れる日本。これは政治は長期的な国家の繁栄を目指すべきという考えに基づいています。私は日本の国が大好きです。長い歴史、豊かな文化、優れた科学技術、高い民度、日本国民であることを心から誇りに思っています。この大好きな日本を未来の子供にも残したい、そう考えています。100年後も誇れる日本を実現するために、まず1点目、次世代を担う子どもたちへの投資です。これが最も重要だと考えています。子どもを産みたいと思う人が安心して子どもを産み育てることができるような環境を整えなければなりません。また国家というマクロな観点で考えたとき、人口は国力の源、少子化対策はまさに待ったなしです。また次世代を担う子どもたちへの教育、これも極めて重要な課題です。教育はどんな日本人を育て、どんな日本の国を作るのか、こういった国家の長期的ビジョンに基づいて考えなければならないものだと思っています。100年後も誇れる日本を目指して、2点目、強い日本経済です。脆弱な経済環境において100年後のことを考える余裕があるでしょうか。強い経済がなければ長期的なビジョンは描けません。私は銀行員としての経験に基づき日本経済の進化に貢献したい、貢献できると確信しています。100年後も誇れる日本を目指して3点目、歴史、伝統、文化の未来へ向けた継承です。我々の祖先はどのような生活をし何を美しいと感じてきたのか。私は10年来茶道をたしなんでおりますが日本文化が特に大好きです。満開の桜の花を美しいとめでるだけでなく散りゆく
桜に儚さと、そしてそれを愛する心、例えばそういった日本人の繊細な美しさ、こういった先祖から紡いできた日本らしさを我々は継承し、まさに温故知新、未来へ向けてつなげていかなければなりません。大好きな日本を100年後の子供たちにも誇りに思ってほしい、100年後も誇れる日本を実現すべく、広瀬真紀をどうぞ自民党の公認候補にしてください。よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。広瀬さん、ありがとうございました。初めてとは思えない堂々とした街頭演説だったと思います。続きまして、エントリーナンバー11番、夢諦めない、柳沢亜紀さん34歳です。香川大学法学部を卒業され、現在は東京都港区の区議会議員として活躍されております。それでは柳沢さん、よろしくお願いします。皆さんこんばんは。新宿駅西口をご通行中の皆様、インターネットでご覧いただいている皆様、こんばんは。エントリーナンバー11、港区議会議員をしております柳沢亜紀と申します。今日は本当に寒い中、皆様お集まりいただきましてありがとうございます。私もさっきまでは震えていたんですけど、ここに立ってマイクを持つと不思議です。どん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 熱くなってきます。気持ちがどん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 燃えています。昨今、保育園落ちた日本死ねというブログが話題になり、日本中で議論を巻き起こしています。しかし日本は死なない、死なせない。なぜなら、私たちが住んでいるこの日本を、これからの子どもたちが生まれ育っていく日本を、夢、希望であふれる社会にする、それが私の夢だからです。とはいえ、ブログを書かれた方、そしてこのブログに共感してたくさん行動しているお母さん、お父さん方、気持ちはものすごくわかります。なぜならば、私が5年前、港区の待機児童問題に憤りを感じ、この現状を変えようと区議会議員になって港区を変えてきた人間だからです。もう少し詳しくお話をしましょう。私が娘を出産した5年前、港区は待機児童であふれてました。これからの日本は少子化で、働く人口がどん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 減っていき、女性がしっかりと働いて子供を産み育てやすい社会を作っていかなければならないのに、どうして保育園にすら入れないんだ。この現状を変えよう。ママたちとお父さん方と声を大きくして港区議会議員に出馬し、当選させていただきました。そして昨年4月には再選させていただきました。この5年、港区は大きく変わったんです。議員1期目の時には、皆さんと待機児童問題について熱く訴え、仲間を増やし、港区政史上過去最大の予算をつけて、あふれていた待機児童が8年ぶりに2桁の数まで減りました。昨年4月には保育料の負担を保護者の皆様から減らそうと、もっと皆さんに子どもを産み育てやすい社会を作ろうと、第2子以降の保育料の無料化も決定しました。子ども医療費の中学生までの無料、出産費用の高い補助、いろんな人が港区で子どもを産みたい、子どもを育てたいとどんどん集まってきて、
港区の合計特殊出生率は今23区1位になっています。私はこの港区で実現してきた施策を今すぐ日本中に広げていきたい。なぜならば少子化対策、子育て支援、待ったなしです。私は徳島出身ですが、地方の人口減少ものすごいスピードで進んでます。人口が減っていくということは経済は衰退化していき、若い方は職場、働くところがなくなり、高齢者の方も不安でいっぱいの日々を過ごします。今すぐ日本を、日本全体を子供を産み育てやすい社会にし、女性が生き生きと働ける社会にする、これを今すぐやっていくために、皆様エントリーナンバー11柳沢亜紀をどうぞ応援してください。そして皆さん、私に夢を託してください。一人の声が大きな共感を生み、日本全体を変えていけるかもしれない今のこの社会こそチャンスなんです。皆さん、私と共に夢、希望あふれる社会を作っていきましょう。柳沢亜紀です。どうかよろしくお願いします。ありがとうございました。柳沢亜紀さん、元気いっぱいの街頭演説ありがとうございました。それではいよいよ最後のファイナリストになります。エントリーナンバー12番、キャッチフレーズは遊び心で日本を動かす、荻野幸次郎さん38歳です。早稲田大学政治学部、政治経済学部を卒業、現在は衆議院の秘書をされております。ラストバッター、どうか気合を入れてよろしくお願いいたします。皆さんこんばんは。12番荻野幸次郎です。身長186センチ、体重は約100キロ。ごっつい体をしていますが心優しい男です。遊び心で日本を動かす、そう言うとふざけたことを言っているように聞こえるかもしれません。しかし私は大真面目です。今の日本には遊び心、心にゆとりが必要なのではないでしょうか。誰もが幸せな人生を送りたい、そう願うのは当然です。しかし現実はどうでしょうか。周りを見てください。社会には格差があふれています。世代間格差、経済格差、勝ち組、負け組、そんな言葉がいつの間にか社会には定着してしまいました。でも格差の競争の中で大切なもの、遊び心を皆さん忘れてはないでしょうか。何もしなければ状況は変わらない、だから私は今回声を上げました。遊び心で日本を動かす、そのために私が考える政策は3つ、ぜひ聞いてください。1つ、 IT を使った楽しい社会。皆さん IT の社会と聞くとどういうことを想像するでしょうか。全てがコンピューターに管理された社会、人間には理解できないアルゴリズム、それともオタク。実は私はパンダゴテの匂いに心躍る、そんな人間です。人工知能はいつの間にか自動車運転士、囲碁や将棋の世界では人間を圧倒し、そしてとうとう小説まで書く時代になってしまいました。人間が活躍できる余地は徐々に少なくなっていく、そんなふうにも感じます。しかし我々人間はがっかりする必要はありません。もともと日本人は働きすぎです。情報技術の有効利用で今までより少ない時間で仕事をこなすことができる、これは素晴らしいことのはずです。より短い時間で稼ぎ、残りの時間は遊びにする、友人や友達と過ごす、そしてその遊びがさらに楽しい社会を創発していくのです。次に、自由な表現と創造にあふれる社会。想像力に制限がある社会は楽しい社会でしょうか。こんなことを言っていいのかな、そんなことを口に出す前にまず心配しなければいけない社会、そんな社会で自由な創造、自由な創作ができるはずはありません。もちろん
その発言が嘘やデマであり、誰か人を傷つけたり迷惑をかけるようであれば、その責任はもちろん取らなければいけません。ですが、最近はいろんなところで配慮や自粛や自主規制が求められすぎてはいないでしょうか。表現の自由が萎縮していないでしょうか。それは楽しい世界のためにも絶対に守らなければいけません。最後に、格差を縮小して夢を持てる社会、 IT や人工知能の進化はスピードはとても速いです。そしてそれはどんどん速くなってきます。生産手段として IT を使える人とそうでない人の差はますます広がっていく、そういう指摘をする学者もいます。全くその通りだと思います。夢を持つことすら夢である。そんな格差がある社会を楽しい社会と言える人はほとんどいないでしょう。 IT、ICT、IoT、AI、 横文字やコンピューターに囲まれた社会、そういう社会をこれ以上格差を広げる方ではなく、人間が阻害されないようにするためには、そういうのに精通した人間が政策決定の最前線にいる必要があるのです。その新しいテクノロジーを使って何をすると楽しいのかな、そういうことを考えるのが大好きな人間が今の時代こそ必要とされています。それが何より私、荻野幸次郎です。エントリーナンバー12番、荻野幸次郎、よろしくお願いします。はい、荻野さん、ご苦労様でございました。これで12人のファイナリストの街頭演説を皆さんに聞いていただきました。今日生まれて初めて、街頭演説をされたファイナリストもおられますが、正々堂々と皆さんに訴えたと思います。自由民主党はこのオープンエントリー2016、これから参議院の公認候補を選ぶための、まあ、いわば予備選でございますが、そのプロセスを皆さんと共有をしていきたいと考えています。このオープンエントリー2016は皆さんの手で自由民主党の公認候補を選んでいただく、それが今回のプロジェクトです。でこれは我々が考える新しいデジタル民主主義の第一歩になるのではないかと思っています。しかし一方で実はいろんな心配もしています。ちゃんと皆さんが登録して投票をしてくれるのかどうか、そしてサイバー攻撃によってシステムがダウンするのではないか、まあ、いろんな心配をしながらも新しい時代に我々はチャレンジをしていきたいと考えています。インターネットの利活用がもういわば社会の前提となってしまった今、政治も変わらなければいけないのは当然だと思います。その意味でこのオープンエントリー2016というプロジェクトは、政権与党自由民主党があえてリスクを取ってやらなければならないプロジェクトだと我々は確信したわけでございます。12名のファイナリストの皆さんにはこれからもいろんなところで皆様方に政権を訴えていただいたり、討論をしていただいたりします。その過程を見ていただいて、4月1日から皆様方ネットで投票ができるようになります。今日のその今配らせていただいているビラの QR コードを読んでいただければ、すぐ投票者登録の画面につながります。そして登録をしていただければ、4月1日からそして皆様方に投票をしていただけることになります。そして約1ヶ月間の戦いの後、自由民主党の公認候補を決めさせていただきます。そして公認候補を決めて以降は、自由民主党としてこのネット選挙運動を展開をして、絶対に当選をしていただこうと、そのように我々今考えているところでございます。このオープンエントリー2016はまさに皆さんの手で押し上げていただけなければなりません。自由民主党の新しいチャレンジ、どうか皆さんに見守っていただき、応援をいただき、そして新しい時代に共に挑戦をしていただくことをお願いをさせていただきたいと思います。寒い寒い間でございましたが、皆様方にお耳をお貸しいただきましたことを心から感謝を申し上げます。これからも皆様方にできるだけの情報を公開しながら、このプロセスを共有したいと思いますので、オープンエントリー2016は
自民党が挑戦する新しいプロジェクトです。どうぞ皆さん、これからも関心を持って見守っていただきますことを心からお願いを申し上げまして、本日の街頭演説を終わらせていただきたいと思います。寒い中皆さんありがとうございました。本当にありがとうございました。またビラを受け取ってください。どうぞよろしくお願いいたします。これで街頭演説を終わらさせていただきます。